調子はいいんですけど、すごく精神的にも安定していて、いつでも戦える状況です。普通というのは、まあ、前回の MMA の試合だったり、そのシュートボクシングの試合だったりと比べてって。そうですね、ちょっとあの最近結構プレッシャーの強い試合が多かったので、それに比べたらまだ全然、まあ、相互で言ったら山本美桜さんとの試合前がやっぱり一番ピリピリしてたので、そう考えたらすごく今リラックスできてるなっていうふうに。MMA の試合もまあ何試合かやってきてっていう状態もちょっとだけ慣れた。あ、そうですね、それもあると思います。やっと今3戦目なので慣れも少しは出てきたかなっていうふうに。落ち着いて、はい、前回の試合、山本 MMA の試合ですね、はい、山本美桜選手との試合結構反響が大きかったと思うんですが、はい、試合前も試合後も大きかったと思うんですが、どういった反響って変わりましたか？そうですね、まあ、やっぱ山本美桜さんのネームバリューがすごく高いので、やっぱそうですね、格闘技知らない人の方が結構、知らない人から言われることがすごく多くなりましたね。まあ、山本美桜さんのネームバリューもあったと思うんですが、レナさんの勝ち方がやっぱり結構インパクトあったと思うんですが、はい、まあ、どうですか？そうですね、なんかバッチリハマったっていう感じですね。なんか思い描いてた通りの展開になったので、さすがに蹴り上げするとは思ってなかったですけどそうですね、まあ、でもあのフィニッシュの仕方はもう考えてた通りなので、そうですね、1試合目2試合目と今までは思い描いた通りには勝ててる。で、今回あの3戦目ということで、今回は何かテーマっていうのはあるんですか？そうですね、一応技は用意してあります。はい、技というと1試合目、2試合目のような。そうですね、まあ打撃で打ち合うのも全然ありだと考えているんですけど、やっぱ総合格闘技なのでどんな展開になってもいいように、うん、そして盛り上がるフィニッシュを考えています。もちろんあのシュートボクシングをやりながら MMA もっていう感じだと思うんですが、はい、MMA もじゃあ結構楽しめてきているということですか？そうですね、今すごく楽しいですね。練習もすごく楽しくて、学ぶことが多いので、強くなってるかなっていうふうに思います。MMA での経験にシュートボクシングに生きてきてますか？うん、やっぱり体が強くなってきているのと、そうですね、まあ、投げに対してもそうですけど、関節技の締めの部分っていうのはやっぱり一番でかいですね。決めきれれるように、なんとなくしか分かってなかった部分が今はっきり分かるので、その点はすごく大きいなと思います。今回対戦相手っていうのは映像だったり、そう研究されたりとかは1試合だけあったので見たんですけど、まあ打撃で結構連打したら止まらない相手だなっていうふうに。どんな風に戦いこうかなっていうのはあります？あ、もうプランはもう自分の中で完璧にできているので、うん、向こうがそうですね、その私が考えている以上のことをしてくるのかどうか分からないんですけど、自分の中でもう、うん、完璧に仕上がっているので大丈夫。ありがとうございます。女子格闘家として中井選手もすごい注目が聞いてますけど、はい、ライバル視だったりという感じなんですか？今日見たんですけど、すごいですね。そうですね、まあまあ、いろんな注目の集め方があっていいと思うんですけど、まあ、私は戦闘派でいきます、まあ、いろんな人がいるので、ファン層が上がったと思います。前回のシュートボクシングの大会終わったとか拠点化してるところじゃないですけど、試合間隔がやっぱり短いので、やっぱ疲れだって体力的なところどうかなと思うんですけど、頑張りますとおっしゃってたと思うんですけど、実際その直前になって体力的な、そのレア選手の場合まず疲れがどれだけ抜けるかっていうのがすごく大事になってくると思うんですけど、はい、その辺に関してはまあそうですね、もう
1月は休むっていうことで、もう心と体を納得させて、結構そう考えたら結構もう今年最後なんで、それこれが終わればもうちょっとの間休むって考えたらすごく集中できたので、でやっぱ休めてない分しんどかったですけど、でもやっぱり体は出来上がってる状況なので、結構試合の試合できる試合できるとか、まあ、その最高の状態に持ってくるまでの時間がすごい早かった分、結構いろんな練習ができました。逆に何でしょう、プラスになる要素も多かったんですか。そうですね、うん、あとやっぱ精神的に強くはなりますね。その休まれる時の何か予定とかは考えてるんですか。ハワイに行きます、1月もうツアーみたいな飛行機からホテルが全部取ってますか。そうですね、もう友達巻き込んでもう全部予約してるんで。ハワイは好きなんですか。いや、初めて行きます。海が好きなので、とにかく海が綺麗なところに。シーザー会長からなんかこう、こういう試合してこいとか、こういうもの見せてこいとか、まあ、前回も踏まえると、ちょっと厳しいこと言われてそう気もするんですが。はい。そうですね、いつものシーザー会長は厳しく接していただいているので、はい、まあ、でも厳しさの中に優しさがすごく感じるので、まあ、今回はそうですね、まあ、うん、この技いいんじゃないかっていうふうに提案してもらったりもあるので、出せればいいかな。その技はまだ言えないですか。そうですねまあでもローキック以外のことを言われてます。ショートポスターの中央にあるように、うん、ラジの顔になるって言ったんですけど、そういうそういうみたいな気持ちは。いやね、びっくりしました。どうしよう、うんいや見た瞬間にマジかと思いましたけどね。まあでも、うん、やっぱり、うん、求めてもらえることはすごくありがたいことなので、ドセンターいただいちゃったので部屋に飾ります。質問は大丈夫ですか。大丈夫です。最後の写真撮影です。